かんだ。挙句の果てと脈を刺しちゃって、無邪気な愛が飛び出すもんで、レスボール剤も狂気に変えてしまいました。好きですが、ここがどうもダメで嫌いでした。正しいのがどれかがやれや、よりも不正解というオチでした。本日の将来は無個性な僕のこと、家族くらいという内在に生きていて、でもどうして僕らじゃドキドキやばい時間知っているんだ、寂しいっていうんだ。ごめんのこんな感じが読めますか、ただこんな心象僕たちを胸元を塊には嫌いで言うんだ、死にたいで言うんだ。ごめんのこんな感じが読めますか、ただこんな心象は読めますか、その心を黒く染めたのはおいらなんだよ、おいらなんだよ。その場にこんな刺激が解けますか、あのこの首の輪も解けますか、僕たちこのまんまでいいんですか、もうよすんだよ、もうよすんだよ。Bye.